またグリコゲンに還元できないんですよね。乳酸できるエナーゼという酵素を作れなくなっちゃうということなんですよね。はい、そういうことで、午前のお話はこれぐらいにしまして、どなたか一人ぐらいここで血液を見ましょうかね。一人、はい、今日初参加の人。あ、本当にじゃあどうしましょう。じゃんけん。じゃあどなたか先に来ませんか先にした、じゃあ先にも勝ちだね。じゃあこちらどうぞ。じゃあテラさんちょっとお願いできる。みゆきさん電気つけてくれる。はい、お願いします。